どうも、山よりです。しょまよです。罠の戦争第5話を見たので、それの考察をしていきます。罠の戦争に関しては、ブログでも記事にしているので、概要欄、ブログ記事などもご覧いただけたら幸いです。今回は、ワシズ親子の縁の強さが描かれている、そのようなものとなってました。息子に対して約束をした、ちゃんとした大人というかね、そういうことで、それを演説にも乗っけたアドリブですよね。あれはね、だから結構勇気のいることを話されてますよね。今だとね、こうそういう風にちょっと一言多いなとか余計だなっていうことでね、炎上したりもする中で、本当の自分の思ってることを話してるっていうことでね、心を打つシーンではあったけども、でもね、次回第6話の予告を見ると、ワシズはどうやら国会議員のそのポジションにはあまり固執をしてないと発言してましたね。それほど息子に対しての犯人を追及することに目的があると。それだけ親子の強い絆が描かれていたけども、でもね、国民の一票を預かってるから、親としてはいい親だけど、国会議員としてはね、責任感は強くないんだなーって、やばなこと言うなって怒られそうだけどね、なんかそんな感じなのかななんてことをね、ちょっと思ったりもしました。でも、それだけこの目的が明確にあるなってことですよね。自分の今の国会議員になったポジションもそれほど執着心がないということで、視聴者にも、わかりやすく、そういう政治のやりとりはそこまで深く踏み込まないんだなっていうメッセージにもあるようにも思いました。まあ、今後はね、対立関係というかね、そこが本気でやっていくみたいな、そっちの方にドラマの軸が置かれていくんだなと思いましたね。やっぱあのね、政治とかのドロドロしたそういうのとかね、勘ぐられると結構めんどくさいことにもなるから、そっちの道っていうのは早い段階で退路を断ったのかなとも思いました。まあ、その方がね、ドラマとしても見やすさっていうかね、まあ、そういうことなのかなと思いました。それで、犯人ですよね。ラストシーンでどうやら幹事長が犯人ではないかということを警察関係者の人が匂わせ発言をしていた、そういう展開になりました。犯人は鴨居なのかなと私としては考えました。今回の第5話では選挙演説をしているシーンで、ヤジですね。まあ、突き落とした犯人だろうというか、まあ、そういうことを、ヤジで飛んできたと。あれはまあ、デマとか流されてるワシズに向けられたセリフではあったけども、カモイの固まってる表情を見てると、後の話の構成にも繋がっていきそうな、そういう予感はしてます。まあおそらくワシズの息子大輝が意識が取り戻せてはないけども、指がちょっとピクって動いてるシーンがありましたね。やはり最終回直前に息子が意識を取り戻して犯人の名前を告げることで、罠の戦争っていうね、おなじみのテロップがバーンって出て、それで最終回へっていうことになるのかなと思いましたね。そういうサプライズ感を演出すると思うと、やっぱりそこの最終回直前にこの息子が名前を告げるときには、いくらかサプライズ感が欲しいから、幹事長とか総理大臣とか、もうワシズが疑ってるセリフとかが今の段階で出てるというとね、それでやっぱり幹事長でしたってなるとあんまサプライズ感がないから、カモイあたりがそのサプライズの役割としても大きなような気もしております。まあいい意味での裏切りがね、それがまあ展開としてこの手に汗握るみたいな、そんなことなのかなとも思いました。要するに今回の幹事長疑惑はドラマの中盤、物語を盛り上げる上でもう一波乱あるんじゃないかなと思うんで、幹事長は犯人ではないと私は思いました。今回はまあ疑われてはいたけども、あとね、総理自身もむしろね、この幹事長との対立構造っていうのは、総理はいい人なのかなとも思ったんで、総理の線も薄い気がしないでもないかなと考えました。それで、海老沢ですよね。兄が陳情を犬飼いに出したけども、それをもみ消されてしまった、弁償しますとか、まあそんな感じであんまり相手にされなかったことで恨みがあるんじゃないか。それを懸念した蛍原が今回、陳情書を引き出しにしまったというシーンがありました。シュレッダーとかにかけるとか、ドリルで穴を開けるとかではないんですよね。引き出しにしまうということは、後ほどドラマの中であの陳情書が発見されて、それで海老沢がどう思うかっていうのが今のこの爆弾を抱えている状況なのかなとも思いました。でも、あの陳情書自体も少しおかしいところがあって、あのページの普段の陳情書の前後あたりの
ページに関してはパソコンで打たれてるんですよね。それでびっしりと内容が書かれてるにもかかわらず、隠された陳情書に関しては手書きなんですよね。それでかなり書いてる行数も 1,2 行ぐらいの簡素なものであるということで、他の陳情書と比べるとあれだけ何か別なんですよね。それを作ったのは誰かというと、やはりパソコンが苦手な人なのかなと思うとかなり絞られてくるような気もしております。そういえば、まあ、虻川ですよね。虻川が、まあ、裏帳簿を書いていたというのがありましたけど、それがパソコンではなく手書きであったとするんだったら、やはりあの陳情書も、まあ、手書きだったっていうところで繋がるんじゃないのかなとも思いました。まあ、とは言っても、鷲津と海老沢兄は、どうやら合ってるシーンが、まあ、映像として描かれてはなかったかというね、まあ、ツッコミもあるとは思うんですけども、でも、このドラマ自体が、例えば、振り返ってみると、犬飼と兄が合ってるシーンや、他にも、黒パーカーの男は俊介じゃないかと、犬飼の息子俊介じゃないかと疑ってる時に、黒パーカーの男が映された時、俊介の顔だったっていうのがあったんですけども、そんな感じで、人々のイメージ、想像が映像として映される演出というのが今までにも何回か登場してるんですよね。だから鷲津の兄から陳情されてるシーンも架空のシーンだった、人々のイメージのシーンだったとしても、実はあらかじめそういう伏線が張られてるんで違和感はないような気もしております。もうあそこもね、あくまで想像のシーンだったと、こういう風に考えるのも、鷲津と海老沢兄は会ってないんじゃないかと考えるのも、第1話では鷲津は人と会ったら顔を忘れないというので、まあ犬飼いを助けてるんですよね。パーティーの時に耳打ちして、あ、この人はこういう人ですとか、なんか手術をしましたとか、そういうことを全部ね覚えてるんですよね。それで2話目ですよね、海老沢のスマホを見るんですけども、そこには海老沢と、まあ、弟と兄が2人の兄弟が写ってる写真があって、それを見せるんですよね。蛍原と鷲津の2人に見せるんですけども、それを見て鷲津は誰って聞いてるんですよね。だから一度会ったら忘れることのない人物が誰って聞いてるということは、鷲津はリアルで海老沢の兄とは会ったことはないんだろうなとは思いました。そう考えると、やはり鷲津と兄が会ってるシーンは、あれは架空のシーンで空想のシーンだったのかなと思うと、やはり誰かが罠にはめようとしてるのではないのかなとも思いました。そう考えると、やっぱあの陳情書もまあ捏造だったのかなと思うと、まあ、虻川自身もね、仕事を干されてしまって、それでもう登場しなくなってる感じではございますけども、まあ、なんとなく、鷲津に対して思うところはあるんだろうなっていう、そういう感情のくすぶりみたいなことが描かれていて、あのままおとなしく引き下がるとも思えないんで、後に物語が展開していく中で、虻川が再び登場ということも、復讐心というのにメラメラ燃えているということはあるのではないかと。鷲津が痛い目に遭うんだったら、いくらかの労力とか、まあ、手間を惜しまないのが虻川という人間なのではないのかなと考えると、まあ、最終回とか、まあ、そこに近づくにつれて、登場することで一悶着あっても不思議ではないのかなと思いました。ご清聴ありがとうございました。